さあ皆さんこんにちは、グレート家康公青い武将隊徳川家康にござる。最近巷で流行っとる遊戯があるだろ、ポケモン GO。 これにわし挑戦してみたいと思うんだ。これをわしの、ね、コーナーにしたいと思う。わしの住んどる岡崎城、岡崎公園がこのポケモン GO の聖地になっとるんだって。これだもんで、わしの住んどる岡崎城内だけでどれだけポケモンを捕まえられるか。でもってそれだけじゃつまらんと思うもんで、なんかあのポケモンのね、一個体一個体に CP っていうのがあるの。コンバットパワーで、なんか戦う力みたいなもんだから、それがなんか10の単位から1000の単位まで結構振り幅あんじゃっと。これだもんで、この10ポイント、例えば10ポイントだったら1円、1000ポイントだったら100円、まあ要は 0.1 かけるみたいな換算だな。うん、これでちょっとお金の計算にしてみたいと思う。ほいでこの1日で、そうだな、1時間にしよう。1時間で集めたこの CP、 コンバットポイント、パワーパワーコンバットパワーの合計の金額分のお昼ご飯をわしが頼めるっていうコーナーでした。うん、よし、それでは早速登録の方からやってみて、ね、登録の方からやってみたいと思う。ではレッツ、あ、じゃあレッツポケモン GO。 はい、では早速ねやってまいろうと思う。まずは生年月日を入力。1542年はないね、ないから42だけ合わせようかな。12月の26、はい、送信。パ、やあこんにちは、私はウィロー博士だ。この世界にはポケモンと呼ばれる不思議な生き物が住んでいるのを知っておるかな。ポケモン、あなたのスタイルを選んでください。いつでも変更できます。これかな、髪。できた。近くにポケモンがいるぞ。早速このモンスターボールを使って一匹捕まえてくれ。わ、最初に出てくる3匹じゃないこれ。人影。あれ、なんだっけ、コンバットポイントね。はてなはてなはてなやで。ほい、ほら捕まった。あれ、案外かい、あれ、経験値がもらえるのかな。これは人影、コンバットポイント12 1円やん。え、12、これは厳しいかれーね。君にはポケモントレーナーの才能があるよ。君のことを何と呼べばいいのかな。トノと呼んでもらうかな。使用できないニックネームです。なんで、なんで、え、じゃあさあ、ま、ほい、なんで、あ、やっと行けた、やっと行けた。はい、ことごとくいろいろダメだったために、松平の M で取って M 竹千代となりました。はい、まあ初心忘れることなかれだ。この世界ではわしはな、初心者だからな。うん、いいニックネームだね、よろしくな。探検中モンスターボールや他の道具も必要となると思うが、ランド、世界中の記念碑やランドマークなどにあるポケストップで見つけられるから、いろいろな場所を訪ねてみるといい。
これから地球のあらゆる場所を探検し、ポケモンを捕まえてポケモン図鑑へ記録していってほしい。さあ、ポケモンを探す旅へゴー。来い。そんな、わしが、わしのこれ、このちょっと色黒のピカチュウの帽子かぶってる、これがわし、完成品。ね。わし今つい立ってるよ。今、立ってるの大手門なんだけど、大手門でも、ね、ポケモンが出るポケストップっていうのが3つある。モンスターボールがめっちゃ出る。あ、卵も出た。え、あ、これでゲットだ。ボーナスの気持ち。待って、待って、はい、めっちゃゲットできない。お、いきなりレベルアップ2になった、すでに。早っ。え、で、あ、あ、これ、これ、この、何、鳥みたいなやつ、そしてね、最初の150匹ぐらいしか知らんのかわ。これ、あ、あ、あ、急に、あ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 、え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 、ゲッチュ。キャモ、キャモメ、キャモ、カモメか。キャモメを捕まえましたよ。はい。順調じゃない。31CP3 円。待て待て待て。まあ、まあそういう個体もいるってことだな。まあ分かった。はい、続いてプリンね。チュー。おっ、これは、まあ、みんなだね。おっ、はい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 、ゲット。はい、1円ゲットです。はい、ここまでの合計で、最初の人影が何ポイントだった？で、まだね、10円貯まってないね、これな。え？新しく図鑑に登録されます。あれか、図鑑にカメラの準備ができました。まあいいや。はい、レベルが3に上がりました。あ、あ、もう一匹出てきたよ。ちょっとこれはどうだい、どうだい。と1時間に設定したけども、どうだい。ちょっと次の場所に行こうかな。うん、あれ強そうだな。ドジョッチかわいしたよ。はい。あ、あ、最後なんかいる、なんかいる、そうそういる。
前強そうな見てくれてよ、強そうな見てくれてよ。残念なやつか。はい、締めだな。はい、ということでね、1時間やってまいったポケモン GO、一番最初に言ったあのコンバットポイントの合計数が1時間やってなんと3279、予告通りに一桁台は切り捨てということで換算すると327円ということになるね。探しました、わし。327円の商品なかった。ない。ちょっとね、1時間じゃ無理だ。2時間にさせてください。最後までの閲覧誠に大義である。高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。徳川家康さらば。